アメリカのトランプ前大統領がポルノ女優に支払ったとされる不倫の口止め料をめぐる疑惑で、起訴するかどうかを決める大陪審の審理が延期されたとアメリカメディアが報じました。トランプ前大統領は2016年の大統領選挙の直前、不倫関係にあったポルノ女優に口止め料を支払い、弁護士費用として不正に会計処理した疑いが持たれています。この疑惑について参考人の聴取などを重ねてきた大陪審の22日の審理が延期されたと複数のアメリカメディアが報じました。トランプ氏が起訴されるかどうかの議決は早くても23日以降に持ち越されたと伝えています。ニューヨークタイムズは延期された理由は不明だとしながらも珍しいことではないと指摘し、少なくとももう一人の参考人から証言を聞く可能性があると伝えています。